こんにちは、高田元気です。今回は一時帰国中のとある一日を動画にしたいと思います。今回はこのモバイル Wi-Fi ルーターも活用していきます。このルーター Wi-Fi rental.com さんからご提供いただいたんですけど、データ無制限だからこうやって電車の中でも容量気にせず使えるのが最高なんです。概要欄に割引ありのリンクも置いておきますので、この動画で興味を持っていただけたらぜひチェックしてみてくださいね。もちろんスマホにつないで SNS のチェックや動画再生もできちゃいます。今回の一時帰国は2ヶ月弱の滞在。地元の神奈川から仕事で何度も東京に行きます。普段家で仕事をする僕にとっては、これは軽い出張みたいなもの。なので外出先でも仕事をできる環境を整えているんです。必要なのは Mac とマウスとペンタブレット、そしてモバイルルーターです。あとは充電器と必要最低限のケーブルも。それにしても海外に長く住んでいると逆にこういう日本の景色が特別に感じます。車窓からの景色についつい見入ってしまって作業の手が止まることもしばしば。そんな感じで過ごしているうちにあっという間に渋谷に着きました。さてここから急いで井の頭線に乗り換えます。渋谷の駅ではいつも迷子になるのですが、今回は乗り換え時間がたったの6分。迷子になったらアウトです。なので電車の中で乗り換え順路を調べました。動画で確認できたおかげで迷わず井の頭線の改札に行けそうです。そう、まさにこの順路が動画で紹介されていました。モバイルルーターがあってよかった。渋谷駅前のスクランブル交差点を横目に見つつ改札に向かいます。無事電車に間に合いました。渋谷から井の頭線に乗るのもしかしたら初めてかも。最初の目的地下北沢に到着。待っててくれました。イラストレーターの北澤直樹さんです。どうもすいません。近いと思って。どうもどっから撮ってきたんですか。もうずっと。いや途中ずっとちょこちょこ撮ってなんか後で編集してちょっと Vlog っぽいの作ってて。いいですね。暑いっすよ。暑いし下北僕来るの多分27年ぶりぐらい。本当ですか。もう多分ここが闇市だったところで。そうなんです。全然変わっちゃったんですよね。かなり変わりました。で、下北は最近はカレーの街です。そうなんだ。今年は日本滞在中にいられのイベントを開催することにしたんですけど、ゲストとして北澤さんにも出演してもらうことになりました。で、その打ち合わせのために北澤さんのオフィスがある下北沢に来たというわけです。僕はいろんなイベントやセミナーで登壇してきましたが、自分でイベントを主催するのは初めて。
そんなドキドキの試みなんですけれども、いろんな分野で活躍する北澤さんと一緒にできるのでかなり楽しみです。で、打ち合わせの前にまずはランチ行きます。北澤さんおすすめの定食屋さんに案内してもらいました。はい、美味しそう。いただきます。いやー、美味しかった。ランチの後、下北沢の街を案内してもらいました。下北沢は演劇が盛んな街だそうです。あ、本当だ。こちらにも楽園っていう本田劇場グループの劇場が、おもろ。行きたい。ビレバンとか大丈夫ですか？アビレバン大丈夫です。はいアビレバンね、大丈夫かな。はい。と言いつつ入店して一通り物色してきました。お邪魔します。あ、これ電気つけましょうか。うい、あ、かわいい。はい、はい、北澤さんのスタジオにお邪魔しました。はいは感じで。い、はい、こんにちは。こんにちは。こんな感じで。ここら辺はでもなんか好きなもの適当に。人の仕事が楽しいんだよね。すごい。ここでこれですね。はいはい。横に置いて。そう、北澤さん汚すよね。こいや、僕ね、僕正面じゃなきゃできないですよ。ダメです。ここ巻き肩になるんで肩凝りますよ。はい。肩凝りません？こります。僕も何十年ここでしたけど、もうはいはい。本当に肩完全にダメになって3年ぐらい前ですよ。あ、そうですか。年はめっ肩これなんで。あ、そうですか。参考にします。絶対参考にしてください。意外と推しが強かった。絶対です。で、めちゃ書いてるよ。何を書いてるかわかんないですけど。人の見るの新鮮なんで。本当ですか？店でばっかりいるんで。全然こんな感じで。何を書いてる何書いてました？か。変なの書いてるから普通にゲでした。家です。あと結構僕鉛筆ツールももちろん使いあ、ます。はいはい。こんな感じで。こんな感じで。こんなんですよ。で、大体これを僕は単純化したりとか、なんかそのスムーズツールとか使うとか、その辺使わないですよ。面白いな。そうなんです。スムーズツール使うといいですよ。あとはパス消しゴムツールとかもね、ああ、それはね、やりますよね。人のね、この左手みんな好きなの。ああ、かわいい。まあでも元気さんも言ってましたけど、このね反転するのは欲しい。そうそうそう。これ多分デッサンの要するに裏から見る。あ、まあまあそうそう、それもあるし、あとね、鉛筆ツールでなんか部分的に書くときに手首のこうストロークを使えない。こっちじゃなくてこっち。そうそうそう。あんまりイラスト描く人が少ないからそういう需要が少ないと思うんですけど、でもそれこそ鉛筆ツール使うって今言ってたじゃないですか。iPad の鉛筆ツールって、なんかこうキュッて止めた時にポインってなんかそこはピンってなりますね。あれをこのデスクトップ版に入れてほしい。あれ良くないですか？あれいいです。角になる。角になる。ないですよ。ないんですよ。であれ前も言ってあのポインっていうのは名前何なんですかって言ったら、あれには名前がついてませんってアドビの人に言われました。結構こう直角に行くとまあ行くんですけど、あのポインがあれはいいな。すごい。あれは欲しいですね、確かに。そういうだからフリーハンド的なのは僕あんまりやらないから。そうなんですよ。そう僕はあまりにも綺麗すぎるよりもちょっとそうですね、可愛らしさみたいなのが出ますよ。アナログ感あった方がいいかな。これいられる話できない。今度対決ね、そうちょっとその話ももうちょっとしたくて、AI に壁打ちしたら、それはそういうただ2人で書くだけなのか、ちゃんとなんかこう投票制にして勝敗をつけるのかどっちなんだと思ってる。投票制にしましょうよ。本当に。審査員。はい。ぶつかるわ、普通にぶつかります。お邪魔しました。どうも。ここめっちゃいいな。
ここは入れないですか？あ、もう入っても大丈夫ですか？入らないけど、こういうことめっちゃいいよね。浅野引用が歩いてないかな。僕、漫画家の浅野引用先生の大ファンなんですけど、浅野引用先生もよく下北沢に出没するそうです。さあ、全然、そうか、こんな駅近いんだ。ね、めっちゃいいっすね。ね、めっちゃもう目と鼻の先っすよね。すごい。これは道になる予定なんですよ。あ、まだ開発するんだ。すげえ。マジか、すごい。すごい。どうもありがとうございました。ありがとうございます。じゃあまたよろしくお願いします。本番。また来週。はいはい。また連絡します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。失礼します。はい。では。はい、次はですね、小田急線に乗って新宿に向かいます。小田急線で新宿に行くのも大学生の時以来な気がするので、28年9年ぶりな気がします。あ、高島屋が見えた。新宿着きましたね。さて、実は次のアポにもちょっと時間ギリギリで、これ焦って歩いています。丸の内線に乗り換えたいので、こっちですね。はい、丸の内線をですね、西新宿駅で降りました。ここから少し歩きます。はい、すると見えてきたこのめちゃくちゃ立派なビル、ここが次の目的地です。4時集合のお約束で今3時59分。めちゃくちゃ眺望のいいエレベーターに乗ってたどり着いたのはペンタブレット最大手メーカーのワコムさんです。そう、実は今日僕はこのワコムさんのオンライン配信に登壇させていただくんです。モデレーターはいつもお世話になっているワコムの古山さんです。よろしくお願いします。さあ本番がスタート。古山さんのスムーズな進行のおかげで楽しく1時間半話すことができました。お疲れ様です。外に出たのが19時30分。もう日が暮れかけていました。今日の日程はこれで全て終了。寄り道せずに家に帰ります。いやー、打ち合わせもライブ配信もうまくいってほっとしました。帰り道もこのモバイルルーターが大活躍。1日使ってもまだこれだけバッテリーが残ってます。これで帰りの電車でも仕事ができます。メールの返信をしたり、今日の配信を見てくださった方の投稿にリプを返したり、それから新しい案件の資料をダウンロードして確認したり、モバイルルーターのおかげでどこでもそういう作業が快適にできるんです。そんなわけで今回は僕のとある一日の様子をお送りしました。いかがでしたか？またこんな感じの動画もやってみたいと思いますので、よかったら感想などコメントでいただけたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。